第2部冴島大河。なんでここやねん。焼肉ならもっとええ店あるやんか。麻布とか六本木とか、それこそこの近辺にも。せやのになんでよりによってこの店なんや。喋ってんとお前も食え。シャバ最後の飯がカムロ町の、それも行きつけの店やなんてほんま惨めになってきたわ。なんで惨めになるんや。ほら早く食わんと焦げてまうで。お姉ちゃんホルモン追加や。はい。はあ、最近食欲ないね。特に脂っこい肉は胃が受け付けん。カルビ一枚で白飯一合食っとった時代が懐かしいわ。もうあん頃には戻れんのかの。毎日がギラギラしとったあん頃には。はい、ホルモンです。何アフぬかしとるんや。ほら食え。なんやこれ、丸こぎやないかい。そのホルモンと同じや。俺もお前も。あ、肉は焼きすぎたら硬なってもて食えたもんやない。そやけどホルモンは違う。焼かれてこそ価値があるんや。あ、焼かれて焼かれて真っ黒なるまで焦げて油落として味磨くんや。おう、うまい。ほんならこれはどうや。え、なんやこれ、生焼けかいな。ペッペッ、食えたもんやない。そうや、生焼けのホルモンくらい食えへんもんはない。あ？もっと焼かれなあかんのや。俺らはいくら着飾ってもいくらええ生活しても所詮ヤクザ。育ちのええ肉とはちゃう。俺らはホルモンみたいなクズっちゅうことか。そうや。せやから俺らはもっと焼かれなあかんね。焼かれてへんホルモンはただのゴミやからな。ゴミは焼かれて焦げて真っ黒なって、そんで初めて意味がある。極道はそんな当たり前のことも忘れてしもた。だからお前はもう一回勤めに出ると？約束したんや、桐生と。東上会をもう一度強要するて。そのためやったらあと1年や2年自分役くらいの覚悟はある。兄弟、俺が戻ってくるまでの間お前しっかり店守っとけ。あの若い料理長そばで支えたり。大吾ちゃんのことか。あいつはええ腕持っとる。せやけど今あいつの周りは生焼けの連中ばっかりや。確かにな、今の登場会は組員の数やったら過去最大の規模になっとるが、
その大半は戦争知らへん。肩着崩れの中途半端な連中ばっかりや。今もし近江との戦争でもなってみ、逃げ出すんが関の山やろな。ヤクザ気取って商売すんのもええ。せやけど金だけで生き残れるほど極道の世界は甘ない。最後は力や。せやからそれまで俺らが支えるんや。それが俺らが今もここにおる理由やからな。せやな。よっしゃ、ほな俺も腹いっぱい食うとくか。あ、はよ食べんと燃えかすになってまうやろが、いくらゴミ言うてもかすになってもうたら意味ないねんで。な、くそ、人がせっかくやる気になったっちゅうのに。おい姉ちゃん、特上ホルモン追加3人前。あ、いや10人前や。はよ持ってけ。くった、もうこれ以上入らんわ。で、これからどないすんの。夜にはお迎えが来よる。それまで町ブラブラするわ。そうか、まゆっくりしたらええ。お勤め前最後の一日やからな。やり残すことないよ、しっかり遊んどくんやで。ああ、おつや、ほな俺はあそこで待っとるわ。顔出してくれや。見送りさせてもらうで。あそこ、ほら俺とお前の思い出の場所やないか。バッティングセンターのことか。最後に一回くらい遊びに付き合ってくれてもええやんかな。ああ、わかった。この町ともしばらくお別れや。そうや、いろいろ世話になったし、ニューセレナに挨拶に行っとかなあかんな。龍が如く5第2部冴島大河やっていきましょう。ニューセレナね、了解。なあ、あんた出たよ。データよ、絡むなよ。なんや、俺になんか用か。聞こえんのが、何の用や。あんたが目障りなんだ。なんぞ、お前に迷惑でもかけたか。ああ、あんたのおかげで俺の出世がパーだ。何の話や、しらばっくれてんじゃねえ。おめえが登場会に戻ってこなけりゃ、うちの親父が若頭補佐に昇格できたんだ。なんや、お前身内か。幹部の椅子をあんたに横取りされてからうちはいいことなしだ。しのぎのカジノが摘発を食らい、組にガサが入っちまって、上がりが激減。見切りをつけた連中はさっさとよそに行っちまう。金はねえ、兵隊はいねえ。今じゃ組の体裁もままならねえありさまだ。そりゃ災難やったの。なんだと？ふざけんな。お前はその時何しとったんや。あ？しのぎがなくなった、ガサ入れされた、お前の組が潰れるかどうかという時に、お前はそれをどうにか救おうと努力をしたんか。それは、俺一人が何とかできる話じゃねえだろ。だから、ダメなのとちゃうが。なんだと。確かに、俺が登場会に戻ったことで、お前の人生が小石につまずいたかもしれん。せやけど、その程度の石やったら他にも行さんあるで。つまずこうが、転ぼうが努力を続けられる男やないと、この世界はやっていけん。組が大事なら命を張って守る覚悟を持てや。それができへんのやったら、お前に極度は向いとらんちゅうこっちゃ。好き勝手言いやがって、もう我慢できねえ。一遍死ぬ目に合わせてやるぜ。やめときや。俺は今夜この町を去るつもりや。今日ぐらい、ゆっくりさせてくれ。うるせえ、死にや、ボギー。まったく、ガキどもがよ。ね、オッケー。はい、了解了解。体力増加。
パワーラリアットの極み。クズ、悪いことは言わん。他の道を探すのがお前にとって幸せや。ふざけんな。他に俺にできることなんかあるもんか。どうしても諦めきれなかったらまた俺のところに来いや。ただこの町に戻ってくるのが何年後になるかはわからんがな。さて、あんまり遅くならんうちにニューセレナに行かんとな。ああ、直行しよう。ならば、時間ねえなら。一応話そうか。ああ、餃子の匂い美味しい。いや、何見てんだよ。食事中だぞ。それは失礼。食事中でしたわ、うん。食事中にね、話しかけたら、それは失礼だよ。こいつは？彼女欲しいよ。どうやったら彼女できるのか教えてくれよ。俺の方が知りたいわ。生まれてこの方女なんてできたことねえわ。ごめん。ろくなやついねえな、カムロ町。さあ、このサラリーマンは？今年ももう終わりか。早えな。ですね。警視庁副総監、宗像の自殺。あれもう半年以上前ですよ。そんなことあったっけ？ねえ。なあ、それ。行こう。もう話さなきゃよかった。伊達さん、邪魔するぜ。冴島。ゆっくりしていってね。おきにな、ママ。お迎えは今夜だったな。ああ。沖縄で脱獄したかと思ったら、今度は網走でお勤めか。日本縦断だな、豪勢なこった。まったくやな。まあ、真面目に勤めりゃ早くて2年か。せやな。東の東条会に西の近江連合、この二大組織の力関係が拮抗してるからこそ、国道社会の秩序は保たれる。このバランスが崩れれば、両者の構想だけじゃ済まねえ。その隙をついた海外組織の侵入や、暴対法で手が出せねえ素人連中の台頭を許すことにもなる。だから、かつての強い東条会の復活は正直、俺ら警察にとっても必要なことなんだ。皮肉な話だがな。どこの馬の骨ともわからん連中よりは、首輪のついた悪党の方がマシ。わからん理屈やない。ふん。だが、今の東条会が抱えてる問題は兵隊の質だけじゃねえ。肝心の幹部連中にしたって、すっかり金儲けがうまいだけの奴らばっかりになっちまった。今や過去最大規模の大所帯といえば、所詮ハリコの虎。この前の上野清和会との騒動、あれがいい例だろ。上野程度の弱小相手に東条会がまんまと振り回されちまった。挙句の果てには、内輪の三次組員にまで寝首をかかれる始末。かつての意向は見る影もねえ。わかっとる。だからこそ俺はもう一遍塀の中に行く。お勤めは東条会幹部、若頭冴島大河として復帰するためのいわば禊ってわけだ。ああ。自分の罪をちゃんと償う。何をなすにもまずはそっからや。確かにな。東条会内部でも古参連中はポットでのお前が台頭していくのを疎ましく思ってる奴が多い。警察だけじゃねえ。身内から足元救われねえようにするためにも、身はきれいにしておかねえとな。うん。あいつが東条会に戻ることはもうねえだろ。西島、お前と真島、おめえらが大吾の東条会の柱になるしかねえんだ。お前のいない2年は東条会にとって長すぎるのかもしれねえ。獄中、くれぐれも下手打つなよ。ああ、わかっとる。ずいぶん長居してもうた。水いらずんとこすまんかったな。おい。お気遣いなく、またいつでもいらしてね。おおぎに。帰ってこいよ、冴島。ああ。ほな。さてと、挨拶は済んだな。用意できたらバッティングセンター行こうか。ぐるっと回ってバッティングセンター行こうか。うん。そうしよう。さあ、特に何もねえので、来ました。お、これ、真島建設の従業員じゃねえか？おじき、お疲れ様です。真島の兄弟は来とるか？はい、もう中でお待ちです。
マジバの兄弟はもう中におるか。せやけど今日でシャバともしばらくお別れや。もう一遊びしに行こうか。いや、でも何もなかったんだよな。特にサブストーリーとか。見た感じ。行っちゃおう。そうか、この最後の挨拶しに行くか。西田、俺がおらん間、兄弟のこと頼んだで。よし、どうかお気をつけて、おじぎ。ああ、わかっとる。どないしたんや。調子悪いやないか。さっきお前にまずい肉食わされたせいや。ちゅうのは冗談で。最近前は打てた球が打てへんねや。ふっ、目悪なったんちゃうか。お前は大丈夫なんか、兄弟。何がや。もう俺らも分からない。たかが3年とはいえ、無所暮らしは体に応えるはずや。今からでも遅うない。俺の方からお上に異議申し立てして、週刊の取り消し手続きしてもええんやで。アホ言え。俺はそれ25年も続けとったんや。心配ないわ。ほんまやな。ああ。これは何や。また俺と差しで殴り合うんとちゃうんか。今日はちゃう。こいつらに相手してもらう。腹の塩梅も言わないしな。俺はお前が無所暮らしできるかどうか、しっかりこの目で確かめさせてもらうわ。兄弟、お前ほんまに後悔せえへんな。何がや。俺とここでやり合わんかったら、もう一生殴り合うことないのかもしれへんのやで。それでもいいんやな。ああ、わかったわ。ほな、あんま時間もないことやし、さっさと片付けたろう。俺の今の力、目ん玉ひんむいてよう見とけや。さあ、こいつらを倒すイコール無所暮らしできるっていうのはちょっとよくわかんないけど、やっていきましょう。はい、オッケー。どうや兄弟、これやったら無所暮らしも問題ないやろ。そんなん初めっから分かっとるわ兄弟。お前の強さは俺が一番分かっとんねや。せやったらなんでこないなことしたんや。昔のお前やったら真っ先に俺に殴りかかってきたはずや。せやのになんでや。それがあかんねや兄弟。え？俺はもうお前の相手できへんのや。
おいたんは俺の方や。登場会支える仕事ばっかりしとったらいつの間にか牙抜けてしもうた。もう俺の時代は終わったんや。何弱気なこと言うてんねん。兄弟らしないで。俺もヤクザや。強がっときたいっちゅう思いもある。せやけど自分のことは自分が一番分かっとる。これが現実っちゅうやつや。せやからお前には強いままでおってほしかった。今日はそれが確認できてホッとしたわ。真島、金金言うてもヤクザは最後は力や。力失うた人間は力ある人間にその道譲らなあかん。冴島、お前は登場界の力や。絶対に強いまま神室町に戻ってくるんやで。うん。ねえ、どっちが見送りしとんのかわからんわ。ほんまや。お迎えが来たで。ああ、第一章、最果ての地。こない寒い日にも運動時間はなくならんのやな。さて、誰ぞ知っとるやつでもおらんかの。こいつはどうしました？喋んのかい。珍しいですね、西島の親分が運動時間中グラウンドにいるなんて。そんなことないやろ。それよりその親分ちゅう言い方、ええ加減やめてくれ。今さらいいじゃないですか、同部屋の馴染みなんてし。それに冴島さん、元は登場会の大親分さんだったって話じゃないですか。誰に聞いたんや。誰とかじゃなくて、かなり噂になってますや。昔18人相手に一人で飛び込んでいった伝説の殺し屋だったって。シャバで有名だった受刑者の噂はすぐに広まりますからね。あ、そうそう、そういえばそろそろじゃないですか。何がえ。仮釈放っすよ、仮釈放。もう西島の親分が入ってきてから2年くらい経ちますよね。そんなもんやね。確か親分の罪状は
障害で3年でしたよね。ならそろそろ仮釈放の許可が下りてもおかしくない頃ですよ。そううまいこと言ったらいいけどな。まあここの刑務官、特にあの副署長さんは冷徹な感じがしますからね。副署長？ああ、あの愛想ない刑務官のことか。まあお互い刑期も短いことですし、刑務官、特にあの副署長には目つけられないよううまくやっていきましょうよ。ああそういえばババちゃんが親分さんのことを探してましたよ。ババ？やだな、忘れちゃったんすか？同部屋のババちゃんですよ。ああ、あの若い兄ちゃんのことか。ババちゃんなんか親分さんに相談したいことがあるみたいでしたよ。俺が相談なろうかって言ったら、同業の人にしか話せないって断れちゃって。同業？ちゅうことはあいつも筋もん言うことか。ま、何の悩みか知りませんが、時間があったら話聞いてみてやってください。ババはどこにおるん？さあ、あ、大島さんなら知ってるんじゃないですか。あの人運動時間中一歩も動かないでベンチに座ったままグラウンドの様子眺めてますから。わかった、聞いてみるわ。ああつれ、最近毎晩うまい飯を食う夢を見る。んで目が覚めて現実を思い知るんだ、毎日な。いずれ慣れるのか、それとも。まあ慣れたくはないよね。もうすぐ待ちに待った正月だ。おせち料理が今から楽しみだぜ。確かにここにおったらそれぐらいしか楽しみねえからな。そういえばあんた知ってるか、北海道じゃおせちを大晦日に食べるらしいぜ。なんやと、元日に食うんとちゃうんか。いや、同房の北海道出身のやつに聞いたんだが、こっちじゃそれが当たり前らしい。さすがに刑務所ではそんなことねえけどな。北海道のおせち料理か。シャバに出た時話のネタになりそうやな。そうなんだ、北海道ってそうなんだ。あ、こいつか。おお、西島さんか。どうした、また鎮痛剤回してほしいのかい？いや、そんなんちゃう。たまには運動しとこか思てな。そうかい。ところで、まだ俺以外の同部屋のやつら知らないのか。この数ヶ月あんたがあの連中に目つけられてるってこと。ああ、話してない。巻き込んだらあかん思てな。あんたあの連中から恨みを買うようなことでもしたのか。表にいた頃なんかあったとか。いや、覚えないな。俺がシャバにおったんが1年ちょっとやしな。それにしちゃ随分しつこくつきまとわれてんな。半年前連中がここへ入所してきてからずっと揉め事があったわけでもないのにな。もしかしたら俺がいた組織に恨みある連中かわからん。そうか。だが気をつけろよ。最初はよくある喧嘩程度に思っとったが、最近は連中のやり口もエスカレートしてきてる。次は鎮痛剤じゃ済まないほどの大怪我負うことになるかもしれんぞ。前から気になってたんだが、あんたどうしてやり返さないんだ。あかんのや。手出したらあかん事情があるんや。シャバの話か。俺は何があっても耐えて、一日でも早うここ出る必要がある。なるほどな。だから手を出せないってことか。だがこのままじゃ仮釈放まであんたの身が持たない。刑務官には相談してみたのか？いえ。どうしてだ。副署長の高坂なら取り合ってくれるはずだ。厳しい男だが、反面悪事を見逃すような男じゃない。相談する価値はあるんじゃないのか。刑務官やら副署長をそない簡単に信用できへん。沖縄第二刑務所の話だな。俺も噂には聞いてる。
確かにあそこならそういうこともあるかもしれん。だがここはあの刑務所とは違う。一度真剣に考えてみたらどうだ。考えとく。ああ、そういえば同部屋の若造はあんたのこと探していたぞ。ババちゃんのことか。さっき日村にも聞いたが、あの若造出所後のことで悩んでんだよ。出所後？ああ、あいつがここに移送されてきてから1年が経つが、その間一度も面会をしに来たやつもいない。一度それとなく訳を聞いてみたんだが、そしたらあいつ突然泣き出してな。あのババガか。どうやらあいつ組のために殺し合ったみたいなんだが、捨てられたようだ。なんやて？あいつ殺人やったんか。あの気の弱そうなババのことだ。きっと決死の思いで殺し合ったに違いない。でも組はあいつを見捨てた。まあヤクザの世界じゃよくある話なんだろうがな。ほなここに移ってくる前からもう長いことお勤めしとったんやな。20歳で人殺して無所に入って10年だ。帰る家を失ったババにとってこの時間は大きすぎる。ババは数日中にも仮釈放が許可されるらしい。それで表に出た後何するのか悩んでるんだろうよ。そうか、そんなことが。あんたもそっちの業界の人なら似たような境遇の人間何人かは知ってるだろう。同部屋のよしみであいつの悩み聞いてやってくれよな。ああ、うん、ババちゃんね。しかしあのババちゃんが人殺しとは気の優しそうな兄ちゃんにしか見えへんかったが、確かこの先のベンチでババちゃんを見かけたような。ベンチ、いたいたいた。あ、西島の兄貴。俺のこと探しとったみたいやな。日村と大島のおっちゃんから聞いたわ。あ、いや、それでしたらもう。どないして、何や、相談したいことあるんとちゃうんか。大丈夫っす、もう断ってきましたから。断るって何を。や、仮釈放っす。今署長室で正式に辞退したいって返答してきました。なんやと。だってここ出たって何にもいいことないし。まあ今まで黙ってましたけど、実は自分もともとは北海道の組の人間でして。大島のおっちゃんから聞いた。殺し合ったんやてな。ええ、20歳の頃です。当時組同士の戦争があって、それで当時俺の兄貴分が本家の直参やってて、もう少しで幹部に昇格できるってところまで来ていたんですけど、それでお前がその兄貴分の男に代わってやったと。はい、兄貴は自分が偉くなってすぐに俺が無所から出られるように手配してくれるって言ってたんですけど、それから何年経っても音沙汰なしで、最初は入った無所が関西だから面会に来れないんだと思ってました。でも7、8年過ぎたあたりからだんだん現実が見えてきて、ああもう俺捨てられたんだろうなって。ババちゃん。あ、すいません辛気臭い話しちゃって。でももういいんです、吹っ切れました。理由がどうあれ俺は人を殺した、だから報いを受けるのは当然なんです。10年勤めたところで俺の罪は消えるわけじゃない。それだったらいっそのこと最後まで罪に向き合ってみようかなって。
ほんまにそれでええんか。お前ほんまは怖いんとちゃうか、表出んのが。西島の兄貴、実は俺もそうやった。無所で何年も飯食うてると外の世界が怖なってしょうない。そやけどな、いくらここにおっても罪は消えへん。一度心焼かれた人間は表出なあかんねん。表に出て現実に踏みつけられて必死に生きて初めて罪の償いになるんや。そうやって自分の生きる場所見つけるんや。どんな辛い道が待っとってもな。あいつら確か木工作業班の連中。何の用や。分かってんだろ、うちの班長が呼んでる。ちょっと顔貸してくれよ。何なんですかあいつら。西島の兄貴と何の関係が。お前は引っ込んどけ。なんだ後ろのガキは。ふん、同部屋の若造か。そうか、お勤め中に忠実な兵隊スカウトしてるってわけか。こいつは関係ない。ようあんのは俺だけやろが。まあいい、ついてこい。連れてきました班長。楽しみの時間なんだからさ。おお、あれだけいたぶってやったのにもうこんなに治ったのか。うわあ！始めろ。西島の兄貴、兄貴。どういうこっちゃ。これ木工班の釘原にやられたんだ。釘原って半年ぐらい前に入ってきたあの気持ち悪いハゲか。理由は分からんが、3ヶ月くらい前から西島は釘原のグループに狙われていた。週に1度か2度、運動時間中に呼び出され継続的に暴行を受けている。大島の屋さん、あんた前からそのこと知ってたんすか。一度西島が鎮痛剤が欲しいと言ってきてな。理由を聞いたんだ。なんで黙ってたんすか。こいつに口止めされていたんだ。同部屋のお前らにはこのことを言わないでほしいとな。くそ、最初から分かったら俺たちが釘原から守ることもできたのに。無駄だ。そんなことしたら
俺らまで国原に狙われるだけだ。それに冴島は自らの意思で無抵抗を貫いているんだ。こいつがその気になれば、あの程度の連中相手にはなるまい。じゃあなんで冴島の老いばんはやり返さねえんだ。なんか理由でもあるんすか。それは後世が。いや副所長さん、これは単なる事故で、俺たちがやったわけじゃ。連れて行け。はい。兄貴、ちょっと待てよ、これには訳が。日村副所長、ちょっとこれはないんじゃないですか。食事だ。どうして手を出さない。副所長、なんであんたがここに。私の質問に答えろ。なぜ手を出さない。別に、ただ飯が喉を通らんだけ。飯の話じゃない、釘原のことだ。お前が釘原たちに暴行を受けていることは知っている。だがなぜお前はそのことを黙っているんだ。おとなしくしてれば仮釈放が早まるとでも思ってるのか。甘いな。私は理由はどうあれ、署内の風紀を乱す人間を模範囚として認めはしない。特に出所してからも裏社会に関わろうとしている人間はな。だが私も刑務官だ。むやみに暴行を受けている囚人を放っておくわけにもいかない。お前が釘原たちに暴行を受けないよう対処するくらいのことならできる。お前さえよければ刑期終了までこの懲罰房に置いてやってもいいんだぞ。私が所長に一言反省の色なしと報告すれば済むことだ。どうする。余計なお世話や。何。もし俺がここにおったら、同じ棒の人間が釘原たちに狙われてまうかわからん。同部屋というだけでもう仲間気分か。そんなんちゃう。せやけど、俺やなかったら耐えられんで死んでまう。釘原の標的は俺でええんや。自分が標的になることで他に被害を出さないつもりか。これは私の推測だが、あいつらの狙いはお前だけだ。いくら釘原といえど、手当たり次第暴力行為を重ねるようなバカな真似はせんだろう。つまりお前が耐えるだけ無駄ということだ。要件はそれだけか。食事が済んだらすぐに懲罰房から出してやる。それでいいんだろ。おおきに。貧乏ゆすりやめてくれ。気になって仕方ねえ。すいません。冴島のことが気になってんのか。気持ちはわかるけどよ、俺らじゃどうにもできねえんだ。それに懲罰房なら少なくとも3日は帰ってこない。ゆっくり待つしかねえだろ。そんなことわかってるんですけど、なんかどうしても落ち着いていられなくて。そういやお前、冴島さんに相談があるって言ってたけど、話できたのか。
何の話だったんだよ。冴島さんにしか話せない相談だって言ってたけどさ、俺らにも教えてくれたっていいじゃねえか。それはその、なんだよ、言えよ。出所後のことだろ。極道門にはここ出た後もいろいろな事情が待ってるだろうからな。なんだよそんなことか。そういやお前そろそろ仮釈放だもんな。いいよな、今頭ん中夢いっぱいって感じなんじゃないの。いやそれがそういう感じじゃないっていうか、その断ったらしいじゃねえか、仮釈放の話。刑務官から聞いた。な、ま、マジかお前、嘘だろ。副署長との面談でまだ罪を反省できてないと言ったらしい。そんなこと言ったら仮釈放を取り消しになるに決まってるじゃねえか。気でも狂ったのかよお前。どういうことなんだババ。冴島の兄貴。おお、お帰りなさい冴島さん。懲罰房行きにしよう、随分とお早いお戻りで。はい、よう分からんけど副署長の男がすぐに戻れるように手配してくれたようや。副署長ってあの高坂が。署内の揉め事にはいつも厳しいあの男がどうして。さあな。そやけど仮釈放を期待すなって釘刺されたわ。あの男極道門が嫌いらしい。まあ高坂は厳格な男だからな。あんたがシャバの大物ということを知って署内で下手に人脈を作らせないよう警告したかったのかもしれないな。しかしよ、そんな薬剤嫌いな副署長相手にわざわざ出所したくねえなんていうバカもいるんだから、ほんとおかしなもんだぜ。ババちゃん、やっぱり考えは変わらんが、明日にでも高坂に再面談を申し出たらどうだ。まだ正式に仮釈放取り消しの決定が下ったわけじゃない。改めて反省の色を示せば向こうも仮釈放を認めるかもしれない。ああもう辛気くせえな。せっかく冴島さんが戻ってきたんだ、こんなバカほっといて、あもっとこうパーッと明るい話でもしませようぜ。あそうだそうだ、なんやこれ地図か。これは札幌の月見野の地図だな。ほらみんな集まって。それじゃあいつの日かここから出られる時のことを考えて気分転換しましょう。気分転換？ねえ、イメージトレーニングってやつですよ。いろんな想像巡らして頭の中で月見野に行った気分になって思いっきり遊ぶんです。ちっ、なんだそりゃ、ガキの遊びにもならねえじゃねえか。そう意地張らないで、やってみれば楽しいですってね。冴島さんもやってみましょうよ。おらバーバー、お前も来い。はい、いいですか。それじゃあみんな月見野の街を頭の中で想像してみてください。会いに行くやけどな、俺は月見野をよう知らん。そういや冴島さん北の人じゃないですもんね。え、じゃあこういうのはどうです。俺が月見野に行った頃の話しますから、冴島さんは俺になったつもりで思いっきり頭の中でそのシチュエーションを想像してみる。きっと本当に遊んだような気分になるはずですから。うん、まあええけど。それじゃあ行きますよ。
これが月見のか本当に入ってきた。そうそう、いい感じじゃないですか。せやけど、これ以上は地図だけじゃイメージわかんで。大丈夫。俺が月見野にいた頃の話をしますんで、それを自分のことだと思って想像してみてください。白光りしすぎて怖えな、日村。もうわからんけど、まあ絵は頼む。じゃあまず、そうだな。俺がキャバクラ行った時の話をしますよ。店は街の南、ラベンダー通り沿いにあるんです。まずはそこから向かってみましょう。ラベンダー通りか。まあ行ってみようか。せやけど、さすがにこの格好じゃ雰囲気出えへんな。なるほどね。帰れるよね。こんな感じか。この格好も久しぶりやな。さあ行きましょう。ラベンダー通りですよ。はい、じゃあこのぐらいでやめておきましょう。次回イメージの中ですが、キャバクラで遊んでいきましょう。ムービー多かったですね、今回もね。はい、そんな感じでまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。